ようございます。今日はですね、達沢不動滝というところに来ております。この場所はですね、糸状に流れ落ちる滝の様子がとても綺麗な場所です。今日はそんな滝を今から楽しみに撮りに行きたいと思います。じゃあ行ってきます。いや、冷たい。はい、それではですね、写真の方を撮っていきたいと思います。まずはシャッタースピードの方ですけども 1.6 秒、ちょっと遅めで撮っていきたいと思います。で、絞りが18で ISO 感度が50の方で撮っていきたいと思います。
実はちょっとお昼ご飯買ってくるの忘れてしまいまして、コーヒーしかなかったもんですから、コーヒーの方だけ飲んで、買い出しの方行ってきたいと思います。今日はですね、朝から、立沢不動滝の方、写真の方を撮りましたけども、滝の近くっていうこともありまして、とても涼しい朝のうち、写真を撮ることができました。紅葉の時期もですね、綺麗な場所でありますので、また訪れたいと思います。じゃあ今回の動画はこれで以上となります。今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画も見ていただければ嬉しいです。それではまた。